私はタワマンに住むのが夢の癒し女子。ゼロ円の商品が並ぶお店って見たことある？ここは足立区にあるエコロマルシェってお店で、賞味期限切れの商品を安く売ってるお店なんだけど、ソースは39円、おかゆも39円、板チョコは19円ね。番号ピューレ3キロはなんと299円。しかもこのお店は店内で商品を購入すると、このゼロ円商品が数量制限なくもらって帰れるの。神すぎるんだけど。食品ロスを防ぐことを目的に行ってるサービスだから、必ず食べきれる量をもらって帰ってね。私もいっぱいもらって1週間分のランチ代が浮きました。ありがてー。お店は矢沢駅から徒歩20分。明日からこのマンゴーピューレを使った料理動画あげるから見てね。私はタワマンに住むのが夢の癒し女子。今日は昨日紹介したゼロ円のお店のマンゴーピューレを使った料理企画1日目。まずは缶を開けましょう。うわー、さすがに3キロはデカすぎる。ちなみにアマゾンとかで見ると1キロでも2000円ぐらいはするみたい。3キロで299円は破格すぎ。1回目は味見でマンゴーヨーグルトを食べます。ヨーグルトにマンゴーピューレかけたら完成。どんな味なんだろう。うまーい。明日はこのピューレを使ってチーズハットグを作るよ。私はタワマンに住むのが夢の癒し女子。3キロ299円の激安マンゴーピューレで作るスイーツ企画。2回目の今日は見た目も可愛いチーズハットグ。ホットケーキミックスの分量そのままで、お水はすべてピューレに置き換えて作っていきます。先にチーズを割り箸に刺して生地を絡ませたら、洗い物がめんどくさいので少量の油でいざ焼きます。あれ焼けてる。ちょっと油足すか。なんだこれ。友達に生地先に焼いて巻いてみたらと言われたのでやってみます。ちょっと弱火にしました。黒いチーズハットグ完成。見た目は黒焦げハットグになりましたけどね、味が大事なんで。うまい。チーズトロトロ。めっちゃ美味しかったけど、チーズハットグってこんなんだっけ。私はタワマンに住むのが夢の癒し女子。3キロ299円の激安マンゴーピューレで作る料理企画。1回目の今日は夢だったバケツプリンを作ります。作り方は簡単。牛乳とマンゴーピューレを1対1で入れます。まずは牛乳1リットル、続いてピューレ1リットル、ゼラチンを入れて冷やしたら完成。おー、じゃあひっくり返すよ。お皿がないのでは鍋に出します。よいしょ。じゃーん。せっかくいい感じだったのに崩れた。つら。味見します。ちょっとピューレもかけます。いただきます。うまい。残ったピューレは小分けにして、無事3キロ消費完了。バケツプリンってどうやったら綺麗に出せるの？